しました安久です今回紹介するのはマツダロードスターそれの1998年式2世代目の NB と呼ばれるモデルです初代ロードスターは世界中で大人気となり結局9年間も作り続けられることになりました、えー、そしてねそれを経て出たこの2世代目のロードスターは、まあ、初代の正常進化版と、えー、いうことができるんじゃないかなと思いますただし、まあ、見るとねデザインは結構大きく変わりましたよね まあ実はフォルム自体はねそれほど変わってないんだけどまあこのリトラクタブルヘッドライトじゃなく固定式になったのが一番大きいのかなえかなりこれでイメージが変わったなと思いますま。これはね実は見た目の問題だけではなくてえまあフロントオーバーハングに重たいものを置きたくないよとかあとはまあえ衝突時のねまあ歩行者への被害を軽減するとかまあそういろんな理由があってこの形になりました。 基本設計は踏襲していますがその分細かいところに、えー、手が入れられて車としての、ね、熟成が図られています、まあ、例えばエンジン、まあ、1.8リッターは、えー、6速マニュアルギアボックスが新たに、えー、搭載されましたそして同時に、ね、1.6リッターがもう1回復活していますそしてサスペンンション実はは、ねえー、形式は えー、一緒なんですがジオメトリーは特にフロントを中心に大きく変わりましたあとは乗り心地の改善ですね、まあ、アッパーマウントが、ね、新しいものが使われたりとかそういうい細かいところで乗り心地の改善が図られています、えー、それからソフトトップリアのスクリーンがガラスになりましたもうね、えー、白く曇っちゃったりとかそういう心配がいらないとクリアな視界が保てるようになったわけですね、えー、面白いいこことに、ね、この新しいソフトトップは 初代ロードスター NA 型にもそのまま付けることができました。まあ、基本設計は同じなんだから新しい部品でねいいものがあったら前のオーナーにも楽しんでほしいとまあ、そういうね粋な考え方がね入れられてたわけですね。はいエンジンです。 えー、BPZE 型、えー、初代 NA 型の、まあ、途中から使われてたものなんですがこの1.8リッターエンジンは、えー、この NB 型に、えー、積むにあたって可変吸気システムがつきましたこれで、えー、最高出力145馬力までパワーアップしてます、えー、さらにね後期型、えーまあ、NB2 などと呼ばれるんですが、えー、後期型では可変バルブタイミングシステムもついて、えー、最高出力160馬力まで、えー、パワーアップしてますねインテリアです 基本プラットフォームがね一緒ということで、このタイトなイズマイといいますかね、そういう感じはあまり変わってないですね、ポジションとかも相変わらずいいポジションがキープされてるなと思います、ただ、ディテールはちょっと面白くなくなっちゃいましたね、例えばドアノブ、外側のねドアノブからしてそうなんですけれども、なんかもごく普通の形になっちゃいました、メーターの周りのシルバーのリングもなくなっちゃいましたし、なんかちょっと普通の車になっちゃったなという感じがしますね。 一方で運転席と助手席両方のエアバッグが標準装備になりました、えー、NA の時もエアバッグあったんですけどももうねセンターパッドが巨大な本当にロードスター,ーに似つかわしくないような形だったんでこれは大進歩だと思いますあとはね、ねこの辺、えー、と実はソフトパッドで覆われてますだからクオリティ自体はねすごく上がってたんですよね、はいえー、ラゲッジスペースです、えー、スペアタイヤが、えー、フロアの下に収まったことでずいぶん NA 型に比べたら使いやすく広くなりましたよね 全面カーペット敷きになりましたし見ると意外と横幅があるんでこれゴルフバックとかも入るかもしれないですねソフトトップです、えー、NB になって、えー、最大の改良点と言ってもいいのかもしれませんねもともとは NA ではビニールだったリアウィンドウが、えー、ガラス製になりましたさらに熱線も入ってね、冬でも後ろすごく見やすくなりましたね、えーまあ、プラスチックのウィンドウだと 白く曇っちゃったり傷がついてね白く曇っちゃったりですとかまあ最悪の場合は結構、劣化してくると割れやすくなっちゃったりしてまあなかなかね保守が大変だったんですけどもうこれはね本当普通に使えるのでとても重宝するものになったなと思います。えー、でははねちょょっと開けてみましょうか、はい えー、NA のようにねそのウィンドウの部分をジッパーで、えー、閉めてないのでもうただねロックを外すだけでこうやってオープンにできるともういよいよね簡単に開けられるようになったので、まあ、これはねあのそういう意味でもいい改良だったなと思いますね2世代目となったロードスター走りの進化はどれほどのものだったんでしょうか早速確かめてみたいと思います